はい。グラフトネットワークの第11回目の授業を始めていきます。前回までは最大級の話をずっとやってたんですけども、今回はちょっと経路が変わりまして、彩色という話をやっていきます。これ彩色と読みます。彩色と読みます。で、今回はしおりの話をして、次回モデル化の話をしていくという形になります。はい。でですね、今日はこの彩色という話をするんですけども、その基礎概念を理解していきたいわけですね。はい。で、4つぐらいトピックがあるんですけども、これを順番に紹介していきます。まずは、この彩色と染色数というものが何なのかということを話します。でですね、彩色っていうのは何かというと、これ直感的な定義と書いてますけども、頂点への色の割り当てです。頂点への色の割り当てです。で、各辺の両端点の色が異なるっていう条件がついています。それでですね、今、下の例を見てほしいんですけども、この例ですね、これ頂点が1、2、3、4、5、6、7個あって、それぞれの頂点に色がついてます。で、ここでは色は、赤と青と緑ですね。形でも区別できるようにしてまして、ここでは、赤が丸で、青が四角で、緑が三角という形になっています。で、これはだから頂点に色を割り当ててるわけです。赤と青と緑という色ですね。で、各辺の両端点に色が異なるという条件がついています。例えば、こう一番上の辺見てみると、赤と青っていう色が両端点についています。で、これは異なるわけです。下の方の辺見ると、一方の端点の色が赤で、もう一方の端点の色が緑。だからこの辺の両端点の色も異なるわけですね。で、こう左側のこの塗り方を見ると、塗り方とか色の割り当てを見ると、どの辺の両端点も違う色になってますから、これは彩色であると言えるわけです。で、一方で、こう右側の方を見てみると、これはですね、彩色ではないわけですね。なんでかというと、例えばこの真ん中のあたりですね。この辺見てみると、両端点がどちらも青になってます。両端点に同じ色が割り当てられてますから、これ彩色ではないということになります。他にもですね、この右の方の真ん中の辺も両端点赤になってますから、そこ見ても彩色ではないことがわかるということになるわけです。はい。よろしいでしょうか。これが彩色の定義です。でですね、一応この頂点に色を割り当てているので、こういうものをですね、点彩色とか、頂点彩色と呼ぶこともあります。そうですね。これ用語の話です。で、それでですね、彩色において同じ色を持つ頂点の集合のことを彩色クラスと呼ぶことがあります。例えば、これ左の方ですけどね。この緑色の頂点2つ。これが1つの彩色クラスになるということですね。はい。よろしいでしょうか。これが彩色で、これ直感的な定義ですね。って書いてあるので、もう少しちゃんと定義を使用すると、もう少し数学的に書くわけです。なんで、何かというと、この色の割り当てとかですね。そういう言い方が今のところちょっと何なんだということになりますから、もう少し、数学的な、形式的な定義を今からやっていきます。で、そのためにはですね、この色を割り当てるというものを写像だと思うことにします。写像だと思うと。なので、それは、頂点集合に対して、1から K という自然数を割り当てる写像だと見なすわけです。で、これ、気分としては、この1から K というのが、この自然数が色を表すというふうに思ってください。だから先に例を見るんですけども、この下の左側ですね。これは、赤に1、青に2、緑に3、という対応があると思ってください。だからこの場合は K が3なんですね。この1から K、これは K が1、3の場合のことを表しています。で、この赤い頂点には1を割り当てて、青い頂点には2を割り当てて、緑色の頂点には3を割り当てていると。で、そういうふうな割り当てをこの写像で表していることになります。で、この場合は1、2、3と3つの色を使ってますから、3彩色と言います。一般的には K 彩色というふうに言います。
で、もう少しちゃんと定義すると何かというと、掲載色とは何かというと、これ写像です。まあ、今これ C と書いてますけども、まあ、何に写像です。それは頂点集合から1から K までの色の集合ですね。絵の写像で、任意の辺 UV に対して CU と CV が異なる。だから色が異なるってことをこのように表しているとなります。ね。そう、まあ、右側は、これは、ある辺のところによると、両端点が同じ自然数を持ってますから、これは三性色ではないということ。これじゃ、この割り当ては三性色ではないということになります。ですか。でですね、この、まあ、1から K っていうこの集合は、この色をつけるときに、色を割り当てるときに、使える色の集合である。というような、まあ、気持ちがあるので、まあ、この集合のことをパレットと呼ぶことがたまにあります。で今後ちょっとこの言葉を使っていくこともあるんですけども、だからパレットってまず、ご存知ない方は、ちょっと調べてほしいんですけども、あれですね、絵を描くときに、その絵の具を置いておく板がパレットですね。だからそのパレットの上に今、まあ、1から K までの絵の具が、軽色置いてあって、そこから、各頂点の色を選んで、まあ、なんか筆で塗ってるというようなイメージを持ってください。はい。これが形式的な定義ですね。掲載色です。で、そうするとですね、掲載色可能であるっていう定義があります。これはグラフが掲載色可能であるとは何なのかというふうな、こういう定義になります。それは G の掲載色が存在することです。つまり、形色使って先ほどの色の割り当てができることを指します。とすると、今ここで考えていたグラフは三性色あるわけなので、これ三性色可能です。三性色可能です。一方で、このグラフは二彩色可能ではないです。まあ、これなんでなのかってことを後で説明するんですけども、二彩色可能ではない。まあ、例えば、こう右のように、まあこれ頑張って、色を二色赤と青を割り当てようとしてるんですけども、まあどのように割り当てても、このどこか、一つの辺で同じ色が両端点に現れることが起きてしまいます。はい。まあ、なんでこれ本当にそうなってしまうのか、つまり二彩色可能ではないのかということは後で説明します。で、中がありますね、中。G が K 彩色可能であれば G は K プラス1彩色可能であります。だから今の例で言うと、これは、このグラフ3彩色可能なんですけども、これは4彩色可能でもあるわけです。先ほどのパレットを思い浮かべるっていう、想像するっていう言い方しましたけども、例えばパレットの上に3色色があって、塗れてるんだったら4色色があっても、色が、この色塗りできるわけです。色の割り当てできるわけです。つまりそのパレットの上には4色あるんだけども、実際にその中から3色しか使わないことがまあできるわけですね。だから、K彩色可能、K 色で塗れるんだったら、それよりも多い色の数でも色が、色の割り当てできるというふうに思ってください。そうすると、何が言えるかっていうと、この中間何が言えるかっていうと、できるだけ、少ない数の色を割り当てる。少ない数の色で塗るっていうことが難しいと思います。多ければ多いほど、色が多ければ多いほど、パレットに色があればあるほど、これ塗りやすいわけです。だからできる限り、その、難しいことをしようとするんだったら、それは、色の数を少なくしたい。とすると、問題が、難しくなるという方は、自明さが上がる、自明さが下がるということになります。で、そうすると、どこかで、その、この例のように、三彩色ではあるんだけども、二彩色可能ではない。三彩色可能ではあるんだけども、二彩色可能ではないっていうような、その、どこかで、その、K を小さくしすぎると、K 彩色可能ではなくなるっていうところが訪れます。で、そのギリギリのところに名前がついてます。で、そのような値のことを染色数と言います。染色数。染色数と言います。で、染色数をちゃんと定義すると、G の染色数とは、G の K 彩色が存在するような最小の K です。最小の K です。K が小さいほど、K 彩色は存在しにくいので、その存在するギリギリの K のことを染色数と言います。で、そうすると、このグラフが三彩色可能であるけど、三彩色は存在するけども、二彩色は存在しないので、このグラフの染色数は3になります。ですから。
いいですか？ 3 になります。こういうことですね。で、これ、中がありますね。中、言ってきますけども、どんなグラフに対しても、あ、そうだ、すみません、その前に、染色数を表す記号があります。これ、解ですね。解。ギリシャ文字の解です。ギリシャ文字の解です。染色数のこと、クロマティックナンバーと、英語では、言いますけども、まあ、この CH ですね。これが、ギリシャ文字の解になっている感じですね。余分な話してると大丈夫かな。この、クロマティックってこうありますけども、皆さん、元素というか、まあ、金属で、クロムっていうのがあることをご存知だと思うんですけども、クロム。クロムっていう金属、元素。クロムっていうのは、まあ、その、化合物が、顔料というか、なんかその、色付けに使う薬ですね。そして、まあ、使われた、わけですね。だからそのクロムっていう言葉自体もその色というような、まあ、意味合いがあるわけです。だからこのクロマティックっていうのは、まあそういうことですね。この色っていう意味合いがここについていると思ってください。ナンバーは数です。はい、で、解、G で表す。だから G が決まれば、その選手数が決まるというわけです。で、中にですね。で、中に行きますと、この解 G、染色数は、グラフの頂点数以下になります。つまり、どんなグラフも、頂点の数だけ色があれば、濡れます。まあ、まあ、当たり前ですね。各頂点に違う色をつければ、それは必ず、彩色の条件を満たすわけです。ですか。だから、問題は何かっていうと、その、頂点の数よりも、どんだけその、使う色を減らせるか、ってことを、まあ、問題にしているということになるわけですね。はい。で、この場合は、まあ、7頂点あるんだけども、実際染色数は3であるということになるわけです。はい。で、彩色数、あ、そうですね、彩色が現れる場面っていうのは、まあ、いくつかあるんですけども、詳しいことは次回扱います。で、ここに書いてある、まあ、これ、ジョブ付け重力と書いてあって、この矢印、右に見てる矢印、これが時間軸だと思ってください。時間軸。左側右に時間が流れる。で、ここに、の上になんか、この、長方形があるんですけども、どういうふうに思ってほしいかっていうと、例えばですね、なんか皆さんは、なんでしょうね、スーパーコンピューターの、なんか管理をしている人だと思ってください。で、このスーパーコンピューターを使ってですね、明日、この時間帯からこの時間帯までちょっと計算をしたいんですよっていうリクエストが、その、前日に、なんか、あなたのところにこう届いてくると思ってください。例えばですね。ここが、こっちの行くんだ。ここが、9時ゲーム。まあ、ここら辺が、例えば、17時という感じで。で、ただ、ここの J1 っていうのは、J1 っていう、このジョブは、まあ、9時からスタートして、まあ、10時ぐらいまで、まあ、10時まで、この、機械使いたい。マシン使いたいというふうなリクエストをしていると。で、J2 っていう、この、ジョブは、9時40分から12時半までなんかやりたいとか。でも、こういう、そうだ、リクエストを、まあ、前もって、前日に、皆さんのところに送るということになります。で、皆さんは、こういう、そういうのを、まあ、今度も前日に受け取るわけです。で、受け取ったらどうするかっていうと、これを見て、まあ、その、スーパーコンピューター動かさなくちゃいけないんだけども、実際その、まあ、スーパーコンピューターそのたくさんのその、なんていうの、ノードからなってるわけです。その時に、じゃあ、実際その、いくつのノードを動かすことにしなくちゃいけないかっていうことを、この、その、まあ、事前に与えられたリクエストからも、まあ、決めたいわけですね。実際にその、起動させるべき、マシンが少なければ、それだけ、まあ、節電になるわけです。電力の節約になるわけです。ですから、できるだけその、起動させるべきマシンというのは少なくなるようにしたいわけですね。で、何が問題かっていうと、例えばこの J1 っていうジョブと J2 っていうジョブは、使いたい時間帯にちょっと重なりがあるわけです。でそうすると J1 と J2 っていうジョブは同じマシンで、同じノードで、計算させることはまあできなくなるわけです。
だから、つまり、この一つの一つのジョブが、そのノードを一つ占有したいと言っていると思ってください。でそうすると、J1 と J2 っていうのは同じノードで、計算させられないということになります。そうすると、まあ、自分 J1 と J2 っていうのを、この時間帯に両方とも動かす、ノードの上で動かすためには、その別のノードを起動させる必要があります。ってことを考えて、じゃあこれ全体的に、この、今これ12個ジョブがあるんですけども、これらをすべて処理するためには、どれだけそのマシン、モードを起動する必要があるでしょうか、ということを考えたいわけですね。でそうすると、こういう状況は、右のような、下のようなグラフを使ってモデル化できます。で、どういうふうにモデル化するかっていうと、この上にあるですね、各ジョブが、この下のグラフの各頂点に対応します。例えば、J1 というジョブに対応する頂点がある。J8 というジョブに対応する頂点が違います。こんな感じですね。こんな感じになっています。で、この下のグラフの書き方では、そういうふうにグラフを作って、辺をまず言ってですね。辺はどこに敷かれているかというと、その対応する2つのジョブが時間的に重なりを持っているときです。先ほど言ったこの J1 と J2。これは時間的に重なりを持ってますから、その、対応する頂点の間に辺を引くという感じになります。J5 と J7 っていうジョブは、この時間の重なりを持ってませんから、J5 と J7 に対応する頂点の間には辺を引かないということになります。でそのようにして下のグラフを作ります。はい。で、このグラフはですね、今、彩色も与えています。これ3彩色です。三彩色ですね。で、この三彩色を見てですね、気づくんですけども、例えばこの赤で塗られている頂点に対応するジョブ、J1、J4、J6、J9、J11 と書いてみると、J1、J4、J6、ちょうど1、下に書いてあるのが J9、J11。ここですね。この5つですね。で、この5つは、時間的な重なりを持ってないわけです。なぜかっていうと、重なりを持っているとすると、辺が引かれていないといけないんだけども、辺が引かれているとすると、両端点が赤で同じになってしまうから、先ほどの彩色の条件満たさないわけです。そういうふうになってないわけですね。そういうふうになってなくて、二つの同じ色で塗られている頂点を見ても、辺はないわけなので、それはその、ジョブの方で見ると、どの二つの同じ色で塗られた頂点に対応するジョブも、時間の重なり持ってないということになります。つまり、この赤で塗られた頂点に対応する5つのジョブというのは、1つだけノードを起動すれば全部実行できます。時間と重なりがないので。ということは、この青の5つの頂点に対応するジョブにも言えますし、緑に対応する2つのジョブとしても言えます。つまり、この12個の、ジョブが与えられたら、今、染色数を計算する、あるいはこの3彩色を計算することで、3台起動すればよくて、マシンを3台起動すればよくて、そのマシンに対しては、例えば1台目のマシンには、この赤で塗られたジョブを順に実行させる。2台目には、この青で塗られた頂点に対応するジョブを実行させるとかっていうことをすればよいということが最初からわかるということになります。いいですか？これはジョブスケジューリングの例です。で、二つ目の例を見ると、これレジスタ割り当てって、これ0回目の時にも、ちょっと詳しく説明したものなのですけども、だからちょっとここでは省きます。知りたい人は0回目の、講義、もう一度見てみてください。はい。で、三番目、これ移動体通信における周波数割り当てって言ってますけども、これはちょっとどういうことかっていうと、今、ここに何か丸が書いてあります。円ですね。で、これどういう円かっていうと、この真ん中にですね、これアンテナ立ってるんですね。基地局っていうかね、アンテナが立ってます。で、まあ皆さん例えば、まあ携帯電話とか持って、まあいれば、そのまあ街中、どのあたりにいても、まあ通話できるかっていう感じになると思いますけども、そうするとですね、例えばまあ皆さん、例えば、皆さんここにいるとすると、そうすると、このアンテナが、まあ一番、まあ近いので、そのアンテナを経由して、そのアンテナを経由して、その基地局を経由して、まあ通信を行うという形になるわけです。でですね、
問題があるのは何かっていうと、例えば、で、あ、だから、この丸は何かっていうと、円は何かっていうと、この、その、まあ、基地局に近い地域っていうのを、まあ、丸で囲んでると思ってください。だから、今、これはですね、二次元平面を考えていると思ってください。それ、初めに言うべきです。二次元平面考えていて、その中に、その上に、いくつか、こう、基地局があると。で、その丸っていうのは、その、各基地局から、の、各基地局と、その中心ができる、範囲を表していると思ってください。はい。でそうすると、困るのは何かというと、例えば皆さんが、この二つの、この円と重なるところにいた場合は、まあ、この、両方と、まあ、通信できるわけですけども、例えばですね、そこで、この二つの基地局が同じ周波数を使っているとすると、皆さんがこの、通信しようと出している周波数、というかですね、その、通信をですね、どちらの基地局と返して行えばいいのかっていうことが分かんなくなっちゃいます。いわゆるその混線になるわけですね。混線になるわけです。で、それ困っちゃうわけですね。で、そういうことが起きないようにするためにはどうするかっていうと、このように、この領域が重なりを持っているような2つの基地局に違う周波数を割り当てるんです。違う周波数を割り当てます。で、そうすると、この皆さんは、どちらの基地局と通信してるかってことが、まあ、判別つくと。それがまあ選べるっていう形をよくおっしゃいますけども、まあ混線が起きないようになります。で、これはどのように考えるのかっていうと、これは実はグラフの問題なわけです。グラフの最初の問題グラフです。で、どういうふうなことになるかっていうと、それが下に書いてありまして、これはどういうふうに作った図かというと、上の状況からグラフを作っているわけです。で、どのようにグラフを作っているのかっていうと、この一つ一つ頂点が基地局に対応します。はい。で、その頂点同士の間に辺があるのが、その対応する基地局の、その、まあ、通話範囲というか、その電波が届く範囲に重なりがあるわけです。重なりがあるわけです。辺を引くと。という形でこのグラフを作っています。で、このグラフ今作ったんですけども、まあ、6頂点あるんですけども、それの今、またこの3彩色を。叩いてます。三彩色。で、この色、彩色クラスが、同じ周波数を割り当てていい基地局を表しています。例えば、この青の基地局、二つあるんですけども、この二つの基地局は、その領域に重なり持ってませんから、同じ周波数を割り当てても、混線は起きないわけです。赤のところも同じ。緑も同じ。で、周波数というのは資源なので、できる限り使いたくないわけですね。そうすると、この使う色の数を小さくするっていう問題は重要な役割を果たすんですけども、そうするとこのグラフにだけ置いて、一番使う色の数を少なくすることっていうのは、実際このグラフの染色数を求めることに対応するわけです。はい。ということで、こういう話が彩色と関係するということになります。嬉しいでしょうか。はい。でですね、今の話に出てきたのは、まあ、次回ちょっと扱うことになるんですけども、まず、簡単な、性質をご紹介します。で、何かというと、このグラフが二彩色可能であることと、グラフが二分グラフであることは、同値です。必要十分条件になります。で、忘れてるかもしれませんから、G が二分グラフだったことはどういうことだったかっていうと、何かっていうと、まず頂点集合は二つに分けられます。二つの部分、例えば A、B に、分けられ、辺は A と B の間にしかない。っていうのが、まあ、二分グラフの定義でした。まあ、これ、下の図は、まあ、例ですけども、例えば、この、左側が A、右側が B とか、まあ、そういうことですね。そうすると、A と A の頂点同士を結ぶ辺はない。B と B の頂点同士を結ぶ辺はないけども、なくて、どの辺も A の頂点と B の頂点しか結んでないということになったわけです。で、これが二分グラフです。で、この二分グラフっていうのは、
実は二彩色可能であって、逆に二彩色可能だったらそれ二分グラフですっていうことを言っています。で、こう証明があります。で、これ両向きの矢印だから、左から右の向きと右から左の向きっていうのを別々に証明するわけです。で、それをやっていきます。だからまず左から右でやりますね。そうすると、まずこれ仮定は二彩色であることですね。一位が二彩色可能だったとします。二彩色可能だとします。そうすると、二色で塗れるわけです。ので、その彩色グラスを AB にしましょう。そうすると、この AB というのが、この上の二分グラスの定義で言っている、この AB という、この分け方。まあ、これ、ブッシュ集合と言ってましたけども、AB、これ。ブッシュ集合と言っていましたけども、この AB がそのままこのブッシュ集合になります。なんでかっていうと、これ、彩色ですから、この A 同士を結ぶ辺はないわけです。彩色の定義から。B 同士を結ぶ辺もない。ので、すべての辺は A と B の頂点を結んでいると思います。だから二分グラフになります。いいですか？これが左から右ですね。じゃあ一方で右から左、二分グラフだったら必ず二彩色可能です。ということを言うためには、まずじゃあ二分グラフあると仮定します。そうすると、頂点集合は A と B って部集合に分けられて、どの辺も A の間と B の間しかない。あ、A と B の頂点を結ぶところにしか辺がない。つまり A 同士を結んだり、B 同士を結んだりしないってことです。A の頂点は辺で結ばれる、B の頂点は辺で結ばれない。つまり、これは A っていうのが彩色クラスになってて、B っていうのが彩色クラスになってるってことになるわけです。で、それで全体を覆ってますか、全体を覆ってるっていうのは、それ以外に頂点ありませんから、これは二彩色ですね、ということになるわけですね。いいですか？だから、二彩色可能であるっていうことは、二分グラフであるっていうことの言い換えであるというふうに見えるわけですね。はい。よろしいでしょうか。はい。でですね、彩色を行ったんですけども、その彩色をですね、別の見方で見てみるということをします。で、先ほどはですね、この頂点に色を割り当てるって言ったわけです。赤のところ。青のところ、緑のところ。はい、色を割り当てたんですけども、じゃあ、今、その同じ色を持っている頂点を取り出してきて、その性質を見てみましょう。例えば、この赤だけ取り出すと、この左側、この赤だけのところ、見えますね。で、赤だけ見ると、どういう性質を持っているかっていうと、その赤同士を結ぶ辺はないわけです。そして、それは、これ彩色クラスだからですね。同じ色を、の頂点を結ぶような辺は存在しないっていうのが彩色の定義でしたです、ね。それは、この緑を取ってきたところでも言えて、青を取ってきたところでも言える。緑同士を結ぶ辺はない。青同士を結ぶ辺はない。そうすると、何が言いたいかっていうと、実はこのグラフの彩色っていうのは、今これ三彩色を行っているんだけど、この三彩色っていうのは、赤の頂点集合。緑の頂点集合、青の頂点集合っていうふうに、元々のグラフの頂点集合を3つの部分に分けます。で、分けた時の、それぞれの部分の中には辺がありませんよってことを言ってることになります。これ先ほどのこの2部グラフの時と同じ、2部グラフの時の話をまあ一般化してるわけですね。2部グラフの時にも2足で塗れたら、その、それぞれの色の中には辺がないっていうふうに言っていたわけです。で、それは同時だったんだけども、同じように、その、色の数が多くなっても、一つの色に着目すると、その中には辺がないわけですね。だから、それは、言い方を変えると、辺のないいくつかの頂点部分集合に、分けると、それから彩色ができますよってことを言っています。ですかね。で、このように、その、頂点部分集合で、その中に辺が存在しないもののことを、独立集合って言います。つまりですね、彩色っていうのは、独立集合への頂点集合の分解になります。これ今からちゃんと説明していきますけど、もう一度口で言うと、彩色というのは、頂点集合の独立集合への分解です。で、それを今からもう少しちゃんと説明していきます。じゃあ、まず独立集合何なのか、もう少しちゃんと聞きます。これですね。グラフの独立集合が何かっていうと、これは頂点部分集合です。これ i と書いてますけども、i ですね。頂点部分集合で、i のどの2頂点の間に辺が存在しない。だから、2の異なる2頂点 uv
I の要素である UV に対して UV はこのグラフの変ではないという条件です。ですか。今、このグラフの例で A、D、F と取っていたこれはこのグラフの独立集合です。他にも独立集合がたくさんあります。特に今この A、D、F は独立集合です。はい、いいですか。ちょっと用語が多くてちょっと困っちゃうかもしれませんけども、何回も言ってますけども、覚える必要はないので、用語は覚える必要はないので、忘れたときにちゃんと調べて思い出せればよろしいです。はい。で、この彩色を定義するときに、独立集合を使って、まあ、同値な定義ができると思ってください。で、そのときじゃあ、経済色というのはどういうふうに考えるのかっていうと、経口の独立集合への頂点集合の分割です。ですか。イブグラフっていうのは、から2つの独立集合への頂点集合の分割だったわけです。ですか。で、それは2彩色可能であることと同値だったんだけども、経済色の場合には、経口の独立集合へ分割すると思います。で、分割って言葉、耳馴染みはない、あるいは初めて聞いた、あるいはその数学的にどう定義するか知らないという場合には、今この下に書いてあるものが、分割の定義になります。何かというと、この I1 から IK、これ全部合わせると、今考えている頂点集合 V になりますよ、というのが一つ目の条件。で、もう一つの条件は何かというと、それぞれ互いに、共通部分を持たない、共通部分が空集合になっている。I と IJ の共通部分、空集合です。I と J が異なる場合です、ね。この条件に達しているもののことを分割と言います。V の分割と言います。はい。で、そこ先ほどの例ですけども、これ3彩色だったと言ってたのは、この1だけを見てみると、これは、独立集合です。2だけ見ると、これも独立集合です。3だけ見ると、これも独立集合です。だから3つの独立集合へ頂点集合を分割してますから、これ3彩色です。ということになります。いいですか？はい。で、今ですね、定義したのが彩色です。で、彩色っていうのは頂点に色を塗ったんですけども、いろんな応用では頂点に色を塗るんじゃだけじゃなくて、辺に色を塗るっていうバージョンを考えることもあります。で、それはですね、辺彩色っていうふうに言います。はい。で、それをちょっと見ていきましょう。辺彩色とは、辺への色の割り当てです。で、満たしていただくと条件は何かっていうと、単点を共有する辺の色が異なる。これですね。で、今ですね、お左の例、これまあ辺に色がついているんですけども、まあ、辺の色がわかんない場合は、その上についている、ローマ文字、見ていただきたいんですけども、ローマ文字って見にくいかもしれませんね。これ R です。R。まあ、レッドのつもり。B。これブルーのつもり。その感じになっています。それで、この左側の方は、どの二つの辺も、それが単点を共有しているときに辺の色が異なります。例えば、一番上の頂点の周り、三つの辺が接続してますけども、この三つの辺の色は全部異なるということになります。ですか？どの二つの辺を見ても、単点を共有している場合には、その二つの辺の色は異なるという条件を左側は満たしています。一方ですね、右側の方はどうなるかというと、これはその条件を満たしていません。例えば、真ん中の頂点を見てみると、その真ん中の頂点の単点として共有している2つの辺の色が青で同じになっています。ということで、この右側のように、辺に色を割り当てても、これは辺彩色にはならないということに注意をしてください。ですか？いいですか？で、まあ、特にですね、その辺彩色と対比させるときには今まで呼んでいた彩色のことを頂点彩色や点彩色ということがあります。そうですね。辺彩色において同じ色を持つ辺の集合を彩色クラスと呼ぶ。これは先ほどの点に対して色を塗る場合、色を割り当てる場合と同じです。ただし、今度は辺の集合が彩色クラスなので注意してください。はい。で、辺彩色が定義できる。今これは直感的な定義をしたので、もっとちゃんと定義をしようと思うと、やはりその写像で割り当てを表すわけです。でそうすると、E という編集号から1から K というパレットへの写像ということになります。で、そういうのを K 編彩色と呼びます。K この色を使って色は塗れる。で、
満たしているべき条件は何かというと、端点を共有する任務の辺 EF に対して CE と CL が異なるということになります。ですか？はい。これが経辺彩色です。で、そうすると先ほどの頂点彩色と同じように、経辺彩色可能であるとかいう、言葉とか、経辺、あ、いやいやいや、変遷色数。変遷色数って定義、言葉が定義できます。で、それを今からやっていきます。経辺彩色可能であるとは、G の経辺彩色が存在すること。結構先ほどのその、頂点彩色の場合の定義と同じような定義をしていると思っています。で、それで、変遷色数といったら、それは、経辺彩色が存在するような最小の形です。はい、いいでしょうか。定義、変遷色に関する定義は、変遷色の場合と、まあ、ほぼ同じになっているというふうに思っています。で、変遷色数は、この解プライムで表すことが多いですので、ここでもそうします。解プライムですね。はい。でですね、まあ、その変に色を塗るっていうふうに言っているので、先ほどのその変遷色とは、まあ、見え方が違うなっていうふうな、まあ、気持ちになるわけですよね。塗ってるもの、対象が違うわけですから。しかしですね、実は変遷色っていうのは、転彩色の特別な場合になります。つまり、変遷色は、転彩色としてモデル化できます。どのようにするのか。あ、すいません、その前に。それ先にやりましょうね。じゃあ、それ先にやるって言ったんだけど、じゃあそれ先にやりますね。それ先にやります。これですね。変遷色は、転彩色の特別な場合です。で、そのためには、この線グラフっていうのを考えます。線グラフ。向こうグラフの線グラフ。で、こういう言葉遣いをします。向こうグラフの線グラフ。で、これは何かっていうと、向こうグラフ G から別のグラフを作る操作です。操作です。で、どういう操作かというと、この線グラフの頂点集合は元のグラフの辺集合です。下の例から先に言いましょうかね。今、これ G というグラフがあって、G というグラフここになりますけども、これ辺が7個あります。A, B, C, D, E, F, G。7個あって、その7個の辺が、この LG、G の線グラフにおいては頂点になります。だから A, B, C, D, E, F, G っていう7個頂点になることになります。で、この線グラフの辺集合は何かっていうと、もともとこの線グラフの頂点は元のグラフの辺なんですね。FC っていうのは元のグラフの FC っていう辺なんです。で、その元のグラフにおいて、この2つの辺が端点を共有する、共通端点を持つんだったら、その時にこの F と C に対応する頂点の間に辺を引くという形で線グラフの辺が決まります。例えば B と C の間、これ。辺がありますけども、それは元のグラフによって B と C が端点を共有しているからですね。でしょうか。そうすると何が分かるかっていうと、この元のグラフにおいて辺に色を塗るってことは、この線グラフにおいて頂点に色を塗るってことに対応することになります。で、しかも、端点を共有する2つの辺の色が同じではいけないという条件、偏差色の条件は、この LG、線グラフにおいては、今 G というふうでしたね。二つの頂点の間に辺が引かれていたら、その頂点の色は同じであってはいけないという条件に対応するわけです。つまり、今色を塗りますけどね。このグラフの辺に色をつけて、偏差色を得るってことは、そのグラフの線グラフの頂点に色をつけて、偏差色を得る。ってことにちゃんと対応します。いいですか？特に、元々のグラフの変遷色数っていうのは、今のように作った線グラフの染色数に等しいということになります。だから、グラフの変遷色数を計算したかったら、その線グラフを作って、線グラフの染色数が分かればよいということになります。なるほど。ですね。いいですか？ですか。で、なんかそういうことになるので、まあ、この意味では、偏差色っていうのは、まあ、ある意味考える必要がない問題になります。一方で、この偏差色を考えることは、特殊な意味がある場合があります。なんでかというと、この偏差色っていうのは、ある特徴の、この、もう一度、
偏差値を考えるときには、そのグラフの線グラフを考えて、線グラフの偏差色を作ればいいというふうに言ったんだけども、この線グラフとして現れるグラフには特徴があって、どんなグラフも、あるグラフの線グラフだったと限らないんですね。何でかわかんないかもしれない。ちょっと違うページ言いますけども、例えばこのグラフ、これ K13 っていう完全二部グラフなんですけども、このグラフは線グラフじゃないです。対応する元のグラフじゃないです。何を言ってるかっていうと、今はグラフから、線グラフを作るっていう操作をやったわけです。じゃ逆にですね、グラフが与えられたときに、このグラフが線グラフとなるような H は存在しますか？だから、LH がこの与えられたグラフと等しくなるような H って存在しますかっていうふうな問いは、だからまあ逆問題ですね。いうことはこれ聞けるわけです。で、この問題はいつも解を待つとは限らない。っていうのを示しているのはこのグラフです。このイコールっていうのは、同型であるっていうふうに書いた方が、正確ですね。で、何が言えるかというと、この KH 単と LG が同型になるような G というのは存在しない。とは言えます。これ演習問題なんですけども、存在しません。だから何かというと、線グラフとして作られるグラフは特殊なグラフ。特にこの KH 単はそういうふうになり得ない。ですけども、まあ、その特殊なグラフになってるんだっていうことは、ちょっと重要なポイントになってきます。これはちょっと次回に波及してくる話題なので、ちょっとここでは線グラフに対して、言っておきますけども、まあ、そういった特殊なグラフの偏差色を考えるっていうのが、偏差色になっているというふうに思ってください。はい。だから、ま、偏差色は偏差色としてモデル化できるけども、それは特殊なグラフの偏差色であるというふうに思ってください。はい。で、戻ります、ね。で、どういうところに現れるのか、偏差色は。これ、時間割作成っていうふうに言ってました。これ何かっていうと、A、B、C、D って、あ、だから、この時間割はですね、例えば、ですね、高校とか中学校を思い浮かべてください。で、まあ、A 組、B 組、C 組、D 組っていうのがあって、それぞれですね、ある日に、数学と理科と、体育と歴史の授業を、まあ、受けなくちゃいけないと。で、まあ、その数学教師、理科教師、体育教師、歴史教師って、まあ、その4人いるんですけども、まず、ポイントは何かっていうと、このクラスですね、4次元目まであるわけです。1限目、2限目、3限目、10限目。で、その、4つの授業は、数学、理科、体育、歴史であるということですね。で、それぞれは、違う教師が教えるんですけども、二つのクラスを同時にですね、一人の教師が教えるのはできないわけですね。でそうすると、何考えなくちゃいけないかっていうと、うまく、その、教師をですね、クラスに割り当てるってことをしなくちゃいけなくなります。でそれが時間割作成です。で、ここに実際に時間割作成した、結果を、まあ、例を一つ挙げてるんですけども、例えば A というクラスは1時間目が数学、2時間目理科、3時間目体育、4時間目歴史とこんな感じですね。で C というクラスは1時間目理科、2時間目数学、3時間目歴史、4時間目体育という感じになっていると。で、例えば、その数学だけに着目すると、数学は、1時間目は A のクラス。あ、教師の立場から見ると、1時間目はクラス A、A 組、2時間目は C 組、3時間目は D 組、4時間目は B 組っていうふうに割り当てられていて、ちゃんと各時間で、各時間で1つのクラスしか教えてないし、最終的にどのクラスも1ヶ月教えてるという形になってるわけですね。で、これはどのように偏差色が関係しているかというと、ここのグラフを見てほしい。で、これはどのようなグラフかというと、各クラスと各教科の間に辺が引かれている。これは完全二部グラフになっています。で、これは完全二部グラフの4偏差色を与えています。4偏差色。で、その赤い色、緑色、青色、紫色っていうのがあるんですけども、ちょっとまあ色見にくいかもしれませんけども、あります。で、例えば赤だけを作りましょう。
そうすると、これは割り当てを表すんですね。何かというと、A と数学、B と体育、C と理科、D と歴史。で、それがちょうどこの1時間目のところに書いてある。割り当てとして。ですか？で、これは、偏差値の最初のクラスなので、どのクラスを見ても、この時間に2つの、科目が割り当てられるということはないですし、どの科目も2つのクラスで同時に教えることにはなってないということが保証されるわけです。この偏差値であるという性質から。で、同じことが緑に対応する2時間目、青に対応する3時間目、紫に対応する4時間目でも言えるということになりまして、このような偏差色を見つけることによって、時間割りが作成できるということになります。いいですか？はい。で、今この図を見てみるとよくわかるんですけども、この赤だけ取ってくれると。そうすると、この彩色クラス、偏部分集合っていうのは、このグラフのマッチングになっています。マッチングっていうのをまた思い出してほしいんですけども、どの頂点を見ても、そこに接続する辺の数が高々1である。っていう偏部分集合ですね。まあ、この場合は完全マッチングになっているんですよね。ちょうど1個あるという完全マッチングになっているんですけども、実際、偏差色があったら、各色のその彩色クラスを持っていくと、それマッチングになるわけです。だから、何かというと、偏差色というのは、マッチングへの分解と見ることができるということになります。で、それが別の定義としても言いたいことですね。これです。偏差色、経偏差色というのは、稽古のマッチングへの偏集合の分割。分割って言ってるのは、M1 から MK を全部合わせると、偏集合 E になるんだけども、この M1 から MK のどの2つを持ってきても、その共通部分は空集合になります。空集合になります。ということです。ですか。だから、マッチングの A の分解であるというふうに見なすことができるということですね。先ほど、偏差色の場合は、独立集合への分解だったわけですけども、それがマッチングに変わると。偏差色の場合は。ということになりますね。いいでしょうか。ですか？はい。ではですね、今からどういうことを考えていきたいかというと、まあ、彩色と偏差色を定義したので、実際に色を塗っていきたい。やりました。ということを、考えたわけですね。やること。不幸グラフが与えられたら、それに対して、少ない色数で彩色を行う。で、できれば、最も少ない色の数、つまり染色数を求めたい。ことになります。で、そのためには、まあ、その色を塗るってことを、まあ、実際するので、じゃあ、どのぐらい色の数使うことになるのかなとか、まあ、考えたわけです。で、先ほど言った通り、この頂点の数だけか、この例の場合は7個。色があれば、まあ、パレットに7色置いてあれば、まあ、必ずその7色を使って、塗れるわけです。塗れるわけです。じゃあ、このグラフ、本当にこの7色必要なのが、このグラフ3色で塗れてるわけですね。だから、必ずしもその頂点数だけ色が必要であるとは、あるとは限らないわけですね。じゃあ、どこまで減らせるんでしょうってことを考えたいわけです。で、一番簡単なその上階ですね。染色の上階。これだけ色があれば十分ですよと言ってる数値はこれです。デルタ G プラス1。耳の向こうグラフ G に対して、階 G、染色数はデルタ G プラス1以下です。つまりデルタ G プラス1色あれば必ず塗れます。デルタ G っていうのは何なのかっていうと、これ復習で最大次数です。で、今なんでこんな値が出てくるんだろうっていうことを考えるんですけども、じゃあその前に例を出すんですけども、完全グラフですね。これ今、5頂点の完全グラフ。敬語ですね。じゃあ敬語の染色値はいくつでしょうか。考えると、ちょっと場所を動かしますね。考えると、どうなるかっていうと、どうなるかっていうと、これはどうなってるかというと、どうなってるかっていうと、これすべての頂点、どの2頂点でも辺がありますから、4色では塗れないわけですね。だからこれ必ず5色必要で、まあ、5色から塗れることになります。5色、5っていうのは頂点数ですからね。で、一方で、最大次数は、
このグラフにおいて、これ4になります。ですか。どの頂点の実数も4です。最大実数4です。そうすると、この5っていうのは、このグラフにおいては、デルタ G プラス1にちょうどこれ等しいんですね。ですか。何が言いたいかっていうと、ここに書いてある不等式は統合を満たす場合があります。ということです。そういう意味で、まあ、この不等式は、改善できないことになります。ですかね。だから、まあ、そういうような状態を与えるんですけども、それ証明してきます。で、証明はですね、頂点数に関する記号を使ったので、それを今からやってきます。そうすると、まず頂点数は1の場合から考えます。頂点数1の場合。この時どういうことかっていうと、グラフは、まあ、1頂点しかないわけです。そうすると、辺1個もありませんから、このグラフの、最大値は0になります。で、一方で、これは1頂点からなるグラフなので、このグラフは、一色で塗れます。だから、このグラフは、解 G は1で、デルタ G は0と、そういうグラフですね。なので、このグラフにおいては、解 G イコール、デルタ G プラス1ってのは成り立っていて、だから、イコールが成り立つので、当然、不等号も成り立つということになります。ですか？ここはこうですね。だから、頂点数1の時に成り立ちます。成り立ちます。じゃあ、ここから、記号法を進めていきます。何かというと、次に任意の自然数 K、1以上の K を考えて、頂点数が K のよう、K であるようなグラフに対して、その染色数は頂点の最大次数プラス1以下であるということを仮定します。これ仮定ですね。これ記号法の仮定です。この時に何を目標とするかっていうと、頂点数が K プラス1の時にも同じことが言えるということを証明します。頂点数が K プラス1の時に、であるような任意の無効グラフ G に対して、その染色数が最大次数プラス1以下であるということを証明します。昨日の仮定を使って。で、そうすると、まずその頂点数が K プラス1のグラフを考えるわけです。ですから、この機能法の進め方を注意しますね。まず、K プラス1個頂点のグラフを考えるわけです。こんな感じです。あ、これ今 G っていうのは、頂点数 K プラス1のグラフです。そういうグラフを考えて、そこで任意の頂点を持ってきます。どの頂点でもいいです。まあ、これイメージ図。G から1個任意の頂点を持ってきます。で、何をするかっていうと、そこから、この V を取り除いたグラフを作ります。右側のような感じですね。で、これが今これ G プライムと呼んでいるものです。でも G と G プライムを比べます。で、まずパッと分かることは何かっていうと、G プライムの頂点数はこれ K になります。G の頂点数は K プラス1でしたから、1個取り除いたことによって生じる G プライムの頂点数は K になります。ですか。だから K、この G プライムにおいては、機能法の仮定が使えるわけです。で、もう一個重要なポイントが何かっていうと、それが一番初めにこう書いてあるんですけども、G プライムにおける最大次数、G プライムの最大次数は、元のグラフ G の最大次数以下になっています。なんでかというと、G プライムに残っている頂点を見ると、その頂点の次数は G における頂点の次数以下になっています。必ず。いいですか？だから、最大次数を比べても、G プライムの最大次数は G の最大次数以下になります。そうすると、機能法の仮定から、G プライムにおいては、染色数はデルタ G プライムプラス1以下になるということがわかるんだけども、まあ、上の関係からこれはデルタ G プラス1以下になるということになるわけです。つまり、G プライムはデルタ G プラス1色あれば塗れます。G プライムはデルタ G プラス1最初可能であるということがわかるわけです。で、これ塗るのかな？あ、塗りましたね。こんな感じになっているわけです。で、この今、考えている最初、これのことを、つまり C プライムと呼びましょうというふうにします。G プライムに対して C プライムという染色、彩色が与えられています。で、その彩色では、このデルタ G プラス1色使っているということになるわけです。で、目標は何なのかというと、この G プライムの彩色 C プライムから、元のグラフ G の彩色を作ります。デルタ G プラス1彩色を作ります。
で、そうすると署名が終わるわけですね。署名が終わるわけです。で、それやっていきたい。で、その時に、結論から言うとこういうふうにします。あ、その結論の前に、観察があって、すいません。観察まずします。何かというと、これですね。式で書いていて、わかりにくいので、今からご説明しますけども、どういうことかというと、初めの部分。あ、これ集合です。で、後ろの部分、これも集合です。これ集合の引き算です。集合の引き算が空集合ではないと言っています。で、前の方が何かというと、これは今、パレットです。今、デルタプラス、デルタ G プラス1色使っていいですよっていうふうに言ってるので、この1からデルタ G プラス1までの集合ってのは、これパレットを使って良い色の集合です。後ろの方は何かというと、まずこの MGV っていうのをちょっと思い出す必要があるんですが、これは V の金棒っていう記号でした。ちょっと色が悪いかな。わかりましょうね。これは V の金棒。G における V の金棒です。金棒っていうのは、V の隣接頂点を全部集めてきた集合です。で、今この場合は、この場合は、左のグラフを見ると、V という頂点に隣接している頂点が3つあるので、この3つの頂点からなる集合が、これが NGV です。NGV です。で、そうすると何かっていうと、この集合ですね。この後ろの集合。これ何かというと、NGV、その V の金棒において使われている色の集合です。これは何かっていうと、NGV で使われている色の集合です。使われているって何かっていうと、C' っていう、この右側のグラフの色の与え方、割り当て方、において、この NGV に現れている色の集合と、そういうことです。だからこの C'U ですか ?U はこの NGV。だからこの例の場合には、この赤、青、黄色っていうのが、その後ろ側の集合になるんです。ですか?だから使える色の集合から、この金棒、V の金棒に使われている色を取り除いても、まだ色が余ってますよ、ということを言っているのが、この観察 A です。で、これなんで正しいかっていうと、これただ単に要素数を数えているだけです。今、この前の部分、このパレット、この要素数は、デルタ G プラス1です。ですね。で、後ろの方、この V の金棒に現れる色の数っていうのは、多くても V の次数だけしかありません。多くても V の次数しかありません。V の実数は、このグラフの最大の実数以下です。そうすると、この前の方の集合は、デルタ G プラス1個要素を持っているのに、後ろの方の集合っていうのは、多くてもデルタ G こそ要素を持ちません。だから、要素の数比べると、前の方が大きいんです。真に大きいんです。だから、集合を引き算しても、空集合になることはありません。いいですか?今、ここまでで、この観察A の証明おしまいです。ですか?つまり、何かっていうと、この、パレットの中にある色で、この金棒に現れてない色が存在します。存在します。で、そのような色を P とします。例えば今この赤、青、黄色以外の色が、このパレットにあるので、その色を P とします。例えば緑をこの P にします。ですか?で、この緑を使って、この G の方の色を、の割り当てを考えましょう。ということをするのが次です。実際にこのようにします。どうするかっていうと、今この G のデルタ G プラス1彩色 C っていうのを作るんですけども、こっち側は C プライム、こっち側は C なんですけども、どうやってするかっていうと、この V 以外の部分の色の付け方は、元のというかこの G プライムの色の付け方と同じにします。この U が V と異なる場合には、元々の G プライムの色の付け方をそのまま持ってきます。そうするとまだ V だけは色がついてないんだけど、V をどうするかというと、V の色を今取ってきた余っている色にします。これ見てですね。これにします。で、そうすると、このようにすると、
G の各頂点に色を割り当てることができるんだけども、この色の割り当ては先ほどの条件です。先ほどの条件というのは、どの辺の両端点を見ても色がこうなっている。なぜか、今、この、もともと G プライムのことというか、G プライムを作ったこの、この G プライムの中の2頂点の、が辺で結ばれていたとすると、この2頂点に割り当てられている色というのは、この G プライムにおいて割り当てられた色と同じ なのです。そうすると G プライムにおいて考えていたものは、そもそも彩色でしたから、この、二つの頂点に割り当てられている色はこうなります。それを G にそのまま持ってきてますから、この二つの頂点の色は、やっぱり G においても異なるわけです。G においても、この C においても異なるわけです。ただ問題のところはどこかっていうと、この V が関わる部分だけです。V と他の頂点を結ぶ点のところを見てみましょう。そうすると、重要なのは何だったかというと、この P なんですね。この P っていうのは、この V の近傍に現れていない色が、現れていない色になっているわけです。それがこの P の作り方でした。ということなので、この V に接続する辺を介して、V と隣接している頂点を見ると、V とは必ず異なる色が割り当てられているということがわかります。つまり、この V とのその隣接頂点の色は必ず異なるので、そこでも、辺の両端点の色が異なるという条件は満たされています。つまり全体的に G にこのように色を当てると、それは彩色であって、なおかつ使っている色の数は多くてもデルタ G プラス1になると。デルタ G プラス1彩色になります。そういう形で証明が終わるということになります。いいですか？はい。ということで、どんなグラフもデルタ G プラス1彩色を持つということが分かりました。つまり染色数はデルタ G プラス1以下です。ということになります。で、これは今、機能法で証明したんですね。数学的機能法で証明したんですけども、第3回の講義の格言っていうのがあって、それをちょっと思い出すんですね。機能法の証明を素直にたどるとアルゴリズムが得られる。そうだったかな。じゃあ今は、じゃあこういうグラフがあったときに、その機能法の証明で、どのようなアルゴリズムが得られるのか。考えてみた。ちなみに、これはですね、最大次数が4かな ?4 であるようなグラフになります。だから5色使えば必ず塗れるということになるわけですね。だからその、じゃあ5色で塗るためのアルゴリズムっていうのを作りましょうと。で、今の証明に従うと何があったかっていうと、このグラフの頂点数が1になるまで頂点を取り除くんです。まずここを取り除きましょうと。で、次、例えば、ここかな違うかもしれない。あ、違いました。ここです。すみません。取り除きます。こういうことを順番にやっていきます。一個ずつ頂点を取り除いていきます。で、頂点数が1になったら、その機能法の一番下の部分、まあ、一番端の部分になりまして、この、まあ、頂点なんか色を塗ります。一色で塗るって分かっているので、一色で塗ります。それは赤で塗ります。で、何をするかっていうと、この、照明は、ここが塗れたら、その、取り除いた頂点を元に戻して、その頂点に色をつけるとなってくるわけですね。で、全体として今これ5色を使えるというふうに言ってるので、例えばこの頂点を戻したら、それは今の、頂点と違う色必ずその5色のパレットの中に余ってますから、それを使って色を塗る。だからこの場合その青っていうか今余ってる色なので、それを使って色を塗りましょう。じゃあ次の頂点の時は、青、赤と青以外の色がまだ余ってますから、それを使って塗りましょう。ということになるわけです。緑に使いましょうと。こんな感じになるわけです。で、これを繰り返していきます。次の頂点に対しては、まあ、赤が塗られているので、赤以外の頂点、色余ってますから、例えば青で塗りましょうと。次の頂点を見たときには、その隣接頂点、近傍には青しか現れてませんから、青以外の色である赤で塗りましょうと。という感じで、どんどん順番に塗れていきます。次の頂点は、近傍が赤なので、赤以外の色を青で塗りましょうと。次の頂点。これは近傍に緑と青がありますから、それ以外と赤で塗りましょうと。で、次の頂点。ここ見たら、近傍は赤で塗られているので、それ以外に塗る青で塗りましょうと。いう感じで決まっていきます。その次の頂点は、近傍が3つあって、近傍は赤と青で塗られていますから、それ以外の色である緑で塗りましょうと。まあ、こんな感じになるわけです。最後の頂点を見ると、近傍が青と赤で
青と緑で塗られてますから、それ以外に赤で塗りましょうという形で、まあ、この場合は3色しか使わなかったけども、だからデルタプラス1色以下、5色以下でちゃんと塗れるというような形が、今の照明の機能法の進め方を見ていくと分かるということになります。で、実際にやってるのは何かというと、頂点数が1になったところで色をつけて、そこから順に戻っていって、頂点を追加しながら、その追加した頂点の色を決めているということをしているわけです。だから、別の言い方をすると何かというと、頂点に番号をつけているんです。1番、2番、3番、4番とか。番号ですね。この番号順に色を決めましょうということをやっています。で、頂点の取り除く順番。取り除くべき頂点は任に選べたので、このような番号付けっていうのが任に選べます。どんな番号付けをしてもいいです。どんな番号付けをしてもよくって、その番号に従って順番に色を塗っていくってことをすると。ということをすると、今の機能法と同じような形で色が塗れるという形になります。で、なおかつ、その中で使っていく色の数を小さくしよう、少なくしようと思ったら、例えばこの4番目の頂点ですね、塗るとき。1、2、3の、あ、4番目の頂点塗るんですけども、このときには、近傍に赤があるから、だから余ってる4つあるわけです。全体今、デルタ G プラス1が5なので、5色がパレットに載っているわけですけども、この赤以外の色4色、どれでも使えるんだけども、できるだけ使う色の数を小さくしたいなと思ったら、今までもすでに使った青とか緑をリサイクルして使い直す方が得になる可能性があります。で、実際これはそのようにして、最終的に5彩色ではなくて3彩色が得られるような例になっています。ので、まあ、そういうことも考えて、頂点に番号をつけて1列に並べる。まあ、これ、全順序をつけるというふうにも言い換えられます。で、全順序をつけて、その一個一個頂点に色を塗っていくんだけども、その色を塗るときには、できる限り、今まで使った色を使っていく。ってことをしていく。ってことを考えてやっていきます。で、それが、次に挙げる、貪欲彩色です。というアルゴリズムです。これは、ちゃんと、まず、書きます。これ、貪欲彩色です。貪欲彩色。漢字を間違えやすいので、ちゃんと初めに言っとくと、これはドンっていうのはこういう感じです。むさぼるって感じですね。よく間違えるのは、これ貧しいと間違えるんだけど、これ貧しいとは違う感じなので、注意してください。貪欲、これドンですね。これがドンです。あ、これがドンです。よろしいでしょうか。で、どういうことをするのか。今、口で言ったことを言葉に書いたのが、この、5行ぐらいです。何かというと、まずは、頂点集合上の全順序を一つ固定します。この番号付けだと思った番号付けを一つ固定します。で、使うパレットの中の、パレットの上にその出ている色っていうのは1からデルタ G プラス1まであると思ってください。で、この全順序に沿って、頂点に一つずつ色を割り当てます。割り当てます。で、その一つずつ頂点 V を見て、そこに色を割り当てるという段階になったら、この1番か2番のどちらかが起きます。で、何か。すでに使った色で塗れないときには、新しい色を使っていると。だから、それが来るまでは、その、今まで使っていた色をリサイクルして使うということにします。で、すでに使った色で塗れる場合には、そのすでに使った色の中で最小の色で塗ることにします。これ最小ってのは何かっていうと、今色は数値ですから、数値の意味で最小、一番小さな数値のに対応する色で塗るということにします。という形で、じゃあ実際にこのアルゴリズムを動かしてみましょう。今この例がありますね。これ A, B, C, D, E, F, G っていう7個頂点を持っている。例えばこの全順序として B, F, E, D, C, A, G の順で塗りましょうってことを今から決めて塗っていきます。で、パレットは、赤、青、緑、黄色で、まあその番号としては、左から順に1、2、3、4と並んでると思ってください。このグラフの最大実数は3なので、4色あれば十分だということが初めから分かっています。ですか？で、塗っていきます。で、初めは B からやるわけです。で、B は、ここであるわけですけども、すでに使った色っていうのは、今これ0個なので、0個で、でその0個のどの色を使ってこれ B 塗りませんから、新しい色で塗ります。で、じゃあ1色を使って塗りましょう。赤ですね。塗りました。で、次は F 見ます。F ですね。F は、
今まで使った色、赤で塗れますから、赤で塗れます。ですね。で、次は E ですね。E はここですね。で、E は、その、金棒に赤がすでにもう現れてますから、赤では塗れない。すでに使っている色では塗れないので、新しい色を使います。だから、この、青で塗ります。青ですね。E で青で塗ります。で、次 D ですね。D。D は、その金棒に赤も青もあるので、つまり今まで使っている色では塗れませんから、新しい色を使います。それは緑になります。塗ります。こんな感じですね。で、次は C ですね。C っていう頂点を見ると、これは赤と緑で塗られてるんだけども、青がまだ余ってますから、青で塗ります。青が余ってるっていうのは、今まで使った色の中で青がまだ使えますから、青で塗ります。で、次は A ですね。A を見ると、その金棒には赤と青が現れてますけども、今まで使った色の緑がまだ、使われてませんから、緑を使って A を塗ります。で、G。が最後なんです。G の金棒には赤と青が現れていますけども、今まで使った色である緑がまだ使えますから、緑で G を塗ります。という形で、この前順序に沿って、今の電力彩色を行うと3色で塗れるということがわかります。実際パレットには4色準備をしていたんだけども、まあ、3色で十分だったということがわかるわけです。で、今ですね、B, F, E, D, C, A, G っていう全順序に沿って塗っていったんですけども、別の順序を取っていきましょう。例えばこれ D, E, F, C, A, B, D ですね。そうするとまず G からやるっていうんですけど、G はまず赤ですね。塗ります。はじめはまあしょうがない。で、E、次塗ります。E、そうすると、金棒にも赤すでに使われてますから、新しい色をオープンして、青で塗ります。青で塗ります。で、次 F ですね。ですね、でそうすると、金棒に赤と青もすでに出てきますから、今まで使っている色に塗れませんから、新しい色、緑をオープン。塗りました。で、次は C。C。C を見ると、金棒には F のところに緑が使われているので、今まで使った色、赤と青は使えます。C を塗るために。で、その時には最終の色で塗るって言ってるので、赤で塗るということにします。赤で塗ります。はい。で、次は A ですね。A、ここ。で、A は、金棒に赤が出てきているのですけども、今まで使った色、青と緑はまだ出てきていません。あ、まだ、今まで使った青と緑が A の金棒に出てきていませんから、A は青か緑で塗るんだけども、最初の色で塗るので青で塗ります。青で塗ります。ですか？で、次、B ですね。B の金棒には、青と赤が出てきていますけども、つまり今まで使った緑がまだ出てきていませんから、緑で塗ります。で、最後 D。ちょっと D の金棒には赤と青と緑がすべてあるので、今まで使った色では塗れません。だから新しい色、オレンジをオープンします。オレンジで塗ります。こんな感じになりますね。そうすると、今、この B、E、F、C、A、B、D という順に従って、このアルゴリズムを実行したら、4色使ったということになります。もちろん4色で塗ることはわかっているんですけど、先ほどって、この前の順序では、3色しか使わなかったわけですね。そうすると、何が分かるかっていうと、これ順序によって最終的に使うことになる色の数が変わります。変わる可能性があります。ということが観察できました。それを言いますね。電極彩色の出力は全順序に依存します。し、使われる色の、最終的に使われる色の数も変わる可能性があります。つまり、シグマを変えると、この電気銃を変えると、こんなに彩色が得られるかもしれない。ですね。だから、このですね、シグマをうまく選ぶというのは実は重要なんですね。で、なんで重要なのかということをもう少し突き詰めると、次の事実があります。これ演習問題なんですけども、うまく全順序を選ぶと、この電極彩色の追加する色の数が、染色数に等しくなります。なんということでしょう。前のグラフ、実はこのグラフの染色、これ3なんですけども、今この G, E, F, C, A, B, D っていう順に塗っていったら、その染色数の色数である3っていう値は得られなかったんですね。だけども、この前の順序、ちょっと忘れましたけど、前の順序で塗ると3色しか使わなかったので、それは実は染色数を与えるような全順序になっているわけです。で、そういうのが必ず存在するんです。
うまく全順序を選ぶと、貪欲数色の地位数の数が染色数に等しくなります。つまり何を言ってるかっていうと、この染色数を計算するためには、我々が選ぶ資源は、このうまい全順序を作るということなんですね。うまい全順序を作ってあげて、それに対して貪欲染色っていうアルゴリズムを動かしてあげると、染色数が見つかります。やりましたね、という感じですね。で、問題は何かっていうと、このうまくどのように全順序をやればいいかっていうことはよくわかんないんですよ。よくわかんないんですよ。で、まあ、その、これ次回、どのようにこういううまい全順序を見つけられるのかって話をします。で、今からやるのは何かっていうと、そういうような全順序を与える彩色が最適であること、つまりそれが染色数を与えることを確認するために証拠はあるのか。つまりここで相対性法の話が出てきます。で、いつもうまくいくとは限らないんだけども、うまくいっぱい紹介します。で、それで出てくるのが、このクリック数っていう話になります。それを紹介します。何かというと、今ですね、これは、定義の、もう一回、定義をもう一回出してるんですけども、向こうグラフ G の染色数というのは G の系彩色が存在するような最小の系です。でそうすると、今、このグラフの、これ今、3彩色を与えています。ので、そのところから、このグラフの染色数が3であると言えますかと言われると、今までの話からこういう、今のですね、今までの授業のですね、話からこれだけでは言えないんだよってことが、もう皆さんは分かっていると思います。なんでかっていうと、もしかしたら頑張ると2色で塗れるかもしれないわけですね。このように彩色を与えるだけでは、染色数が3以下であるということしか示せていないわけです。ただ、逆向きの不等式ですね。この解 G が3以上になるということを示してあげるしてるわけです。どうやってるんでしょう。だから、この時に相対性って考え方をしなくちゃいけないということになるわけですね。で、その相対の概念として出てくるのは、クリークという概念です。向こうグラフのクリークとは、これはまた頂点部分集合、頂点部分集合 C で、その中のどの2頂点も辺で結ばれているもの。今、このグラフ、見たときに、この EFG っていう3頂点は、どの2つを持ってきても辺で結ばれていますから、これはクリークです。だから、EFG っていう頂点集合がこのグラフのクリークです。ということになります。で、まあ、今後は、まあ、ちょっと出てくるので定義しますけども、クリークの頂点数の最大値をオメガ G で解きます。オメガ G と解きます。これクリーク数と呼んでしますけども、オメガ G と解きます。で、ここは実際このグラフにおいては、クリーク数は3になります。で、クリークがなぜ重要かというと、次のような関節があるからです。C が G のクリークであると、染色数っていうのは必ずそのクリークの頂点数以上になります。なぜか。直感的に言うと、クリークがあったら、このクリークに対しては、クリークの頂点にはすべて違う色を割り当てる必要があります。同じ色を割り当てられている2つの頂点があると、その2つの頂点は必ずクリークの中に辺が結ばれてますから、それ彩色にならないわけです。だから、クリークがあったら、そのクリークにの中の頂点にはすべて違う色を割り当てる必要がありますから、使う色の数というのは必ずクリークの頂点数以上になるわけです。いいですか？という形で、染色数の加解をクリークによって与えることができるようになります。これちゃんと書くとこんな感じになりますね。これですね。性質として書くとこうなります。G の任務のクリークに対して、染色数は C の要素数以上になります。これはですね、今までやっていた、弱相対性の証明とほぼ同じ数え上げによる論法でできますので、証明は、この次のページにあるんですけども、まあ、見ていただくことにして、アイデアだけ説明します。今ですね、これは彩色、まあ、3冊目ですけども、彩色が1つと、この EFG っていうクリークが1つ与えられています。で、それに対してこういう行列を作ります。で、どういう行列かっていうと、各行はこの彩色の彩色クラスに対応します。赤のクラス、青のクラス、緑のクラスですね。で、列の方は、このクリーク
EMA でクリックの各頂点に対応します。でどこに1があるかっていうと、例えばこの BCE という、最初のクラスには E が要素として含まれているので、その含まれている要素のところが1、含まれてなかったところ0というふうに書くというふうにしますですね。BG のところは G があるので、G のところに1と。そうすると何がわかるかというと、まずですね、どの行を見ても、そこにある1の数って必ず1以下です。もしですね、ここに1が複数あるとすると何が起こるかっていうと、最初のクラスの中にクリークの頂点が2つあることになります。そうすると何がいけないかっていうと、最初のクラスの中は変がないわけです。独立集合ですから。で、一方でクリークの中には変が必ずあるわけです。だからこの2つは相入れないんですね。だからそういうことはないということが分かって、どの行を見ても必ず1の数は1以下ということになります。一方で、この列の方を見ると、列の方を見るとどうなっているかっていうと、そこに現れる1の数は必ずちょうど1になります。なんでかというと、彩色というのは独立集合への分解なので、どの頂点も必ずちょうど1つの彩色クラスに含まれます。ですか？だから、どの列を見ても、1の数ってのはちょうど1になります。そうすると、この行列の成分の和っていうのは、この縦の方を考えると、これは、列の数に等しい。そんなので、この列の数っていうのは、列の数っていうのは C の予想数になります。ですか？一方で、これは行の数以下になります。この不等式から。不等式から行の数以下になります。で、行の数っていうのは、これ最初のクラスの数なので、これは染色数に等しい。ということになるわけです。で、これで欲しかった不等式が得られましたよ、ということになります。いいですか？次のページにもう少し、ちゃんと書いてありますけども、まあ、それはちゃんと書いてあるわけです。ちゃんと書いてあるわけです。まあ、見てみてください。で、そうするとですね、何かというと、これによって証明ができるようになります。つまり、3色で濡れたという、そういう酸性色を与えると、染色数は3以下だとわかりますし、頂点数3のクリークがあれば、そこから今の観察を通じて、染色数が3以上だと思います。染色数が3以下であり、かつ3以上なので、染色数がイコール3であるということが結論として得られるということになるわけです。で、こういう原理は今まで何回も使ってきたわけですね。で、それがこの彩色とクリークに対しても使えるということになるわけです。まあ、一般的なことを言うと、K 色で塗れれば、そこから仮 G が K 以下だとわかるし、頂点数 K のクリークが見つかれば、仮 G が K 以上となるので、そこから仮 G がイコール K になるということがわかるということになります。つまり、色を塗るっていうときには、色塗りだけではなくて、クリークも同時に考えるということが重要になります。頂点数の大きなクリークが見つけられると嬉しいわけです。じゃあ別の例をやってみましょう。今、じゃあこのグラフ。を見て、じゃあこのグラフの染色数何でしょうかと考えてるわけですね。で、まあ、まずその少ない色の数で、まあ、塗りたいわけですね。で、頑張って、まあ、見つけるわけです。頑張って見つけます。そうすると、まあ、4色で塗れるというのがわかります。そうすると、開示4かなと、わかるわけですね。じゃあ、開示が本当に4ならば、頂点数4のクリックがあってほしいわけです。ありますかと、頑張って見つけるわけですね。でそうすると、あります。嬉しいですね。ちょうどそのクリークありました。ということで、そこから回帰が4乗だということがわかります。ので、結論として、このグラフの染色数は4であるということがわかるということになるわけです。嬉しいですね。こういう形で染色数がわかる。で、今のことを言うと、その大きなクリークにつけたいので、特にそのクリーク数が分かるというわけですね。だから、先ほどの観察は任意のクリークに対して、仮 G は C の予想数以上だって言ったんだけど、その C として、頂点数最大のクリークを持ってくると、この C の予想数っていうのはクリーク数になるわけです。頂点数最大のクリークの予想数がオメガ G です。クリーク数です。
そうすると、何かというと、このカイ G とオメガ G が等しくなる場合っていうのが、今まで扱っていた場合になります。で、残念ながらですね、この等式が常にナイトスコアは限りません。だからまあこれ残念なお話なんですね。まあ、じゃあまあそういう例を挙げるという前に、つまり、まずつまり言いますね。その、カイ G とオメガ G が等しくならない場合があるっていうのは、これは競争追跡が成り立たないってことを言ってます。はい。で、まあそういう例が出てばこれですね。これ、もうこれ簡単な例で、頂点数の経度。これは、頂点数3のクリークを持ちませんから、クリーク数は2です。一方でこれ2色で塗れません。残念ながら。2色で塗れるとすると、これは2部グラフでありなくちゃいけないんだけど、これ2部グラフじゃないんですね。だから、で、実際3色で塗れます。だから実際に塗ってみると、こんな感じですね。なので、転職したら3になります。で、まあこれ差が1しかないんですけども、実はこの差がもっと大きいで作れて、これグレッチグラフとかあるんですけども、これは実は、転職数は4で、クリック数2。どこにも頂点数3のクリックない。で、そういうグラフなんですね。で、これは、まあ、これ、これ、差が2なんですよ。先ほどの、頂点数5の経度は差が1だったんですけども、これ差が2になってて。そうすると、この差がどんだけでも大きい、あるいはこの比がどんだけでも大きい例を作れるのかなっていうのが気になるんですけども、それが次の話になります。あと、5分ぐらいでちょっと次の話になりたいんですけども。で、それがこの弱相対性の弱さって話になります。今まで いろんな形の相対性を見てきました。例えば、マッチングと、頂点微分とか、流れとカットとか、前回、その連結度の話の時には、互いの違い。で、一方は大きくしたい、もう一方は小さくしたい、そういう話になっていたわけです。最初の場合も、使う色の数を最小化したいっていうのと、クリークとして予想数が大きいものを見つけたいっていう、そういう形になっているというふうに言ったわけです。で、競争追跡がある場合っていうのは、必ず、その一番大きいものと一番小さいものの間にイコールが成り立つ。でそういうことだったんですね。で、それがない場合は、マッチングと頂点微分の場合もそうだったし、今言ったようにクリークと最初の場合もそうだったということになるわけです。あ、注意しなきゃいけないのは、このマッチングと頂点微分の場合には、二部グラフに対しては競争追跡が成り立ちます。というのは、最大流問題にモデル化することで証明したという経緯にいければなというのがあったんですけども、そうじゃない限りには、競争追跡性があるとは限りません。で、まあ、競争追跡性が何だったかってことを復習すると、まあ、この流れとカットの時にちょっと言ったので、それを復習すると、弱相追跡性っていうのは、値と容量が等しいならば、一方が最大、もう一方が最小であるということが言えるという話でした。で、このならばっていうのは重要で、だからそういうことが言えれば、最大性、最小性が証明できますよって、そういう話だったんですね。で、競争追跡性は何を言っていたかというと、そういうふうな、このならばの前提条件が必ず満たされますってことを言っているのは競争追跡性でした。ですね。まあ、第6回の講義の格言で言うと、弱相追跡性を使うと、その最適性の証明できるし、競争追跡性は、その証明が必ず使えるんだってことを与えてくれる、安心感を与えてくれるというものだったわけですね。で、一方でそういうのは、マッチングと頂点微分じゃないと。だから、そういうものは、マッチングと頂点微分じゃなくて、マッチング、最大マッチング M と最小頂点微分 C に対しては、M の予想数が C の予想数よりも、C の予想数以下になるということは必ず成り立つ。弱相追跡性はあるんだけども、イコールが成り立つとは限らない。というわけでした。しかしですね、このマッチングと頂点微分の間には、このイコールは成り立たないんだけども、次のような性質があることが分かってます。これ演習問題なんですけど、何かというと、最大マッチング M と最小頂点微分 C に対して、C の予想数は2倍の M の予想数以下になるということが分かります。知られています。これどういうことかっていうと、今ですね、上には、ここですね、M と C の間には大小分岐があるということを言ってます。ちょっとこれを垂直線で書くと、まあ、垂直線があって、まあ、どっかに原点があって、どこかに M の予想数、最大マッチングの予想数があって、どこかに C、頂点微分の予想数があるんだけども、
これがイコールになるとは限らなくて、こういうその不等式になっているというふうに言ってるんですね。この逆相対性は。で、それに対して、この下の不等式が何を言ってるかっていうと、この M に対して、M に移動するのに、それの2倍を取ってきます。2倍を取ってきます。そうすると、必ず、この2倍のと、と、この M、2倍と、元々のところの間に、この真の素っていうのは含まれますよっていうことを言ってます。つまり何なのかというと、この C の要素数っていうのは M の要素数よりも大きくなり得るんだけども、大きくなるのは、この2倍で抑えられてます。ということになるんですね。つまり、競争追性が成り立たない度合いが抑えられてる。成り立たない度合いって何なのかっていうと、このギャップですね。この M と C の間のギャップっていうのが、任意に大きくなれなくって、それはこの2倍で必ず上から抑えられてる。そういう形になってるわけです。それが、このマッチングと頂点被覆の競争追性が成り立たないながらも良い性質です。一方で、このような性質は、このクリークと彩色にはないってことが知られてます。何かというと、この2倍っていうような数値を、例えばこれ3に変えても、4に変えても、5に変えても、6に変えても、100万に変えても、10億に変えても、このような不等式は成り立たないということが分かっています。それを次で言います。それはこれです。何かというと、クリーク数が2なのに、染色数が任意に大きくなる度合いが存在します。先ほどのような図を描くと、どこかに0があって、どこかにクリーク数があるんだけども、この、染色数っていうのは、このクリーク数に対して非常に遠くまで離れられます。どんだけでも大きくなります。ってことを言ってるのがここです。で特に、このクリーク数を2に限っても、2に限っても、ここの間のこのギャップっていうのは、どんだけでも大きくできます。そういう風になるようなグラフが存在します。ってことを、今から言います。で、細かいところは実は演習問題なんですけども、どのようにこういうグラフが作れるのかっていうことのその構成法を説明します。それはですね、このミテル式の構成法っていう、まあ、名前がついてまして、ミテル式っていうのは人名なんですけども、それを今から紹介します。で、これはですね、GK っていうグラフを作っています。GK、K っていうその数字がついてるんですけども、K っていうのがこのグラフの染色数になります。で、このグラフのクリーク数、最大クリークの頂点数はずっと2のままです。で特に、K が、これ3から始まっているんですけど、K が3の目は先ほど紹介した、この頂点数が5の経路になっています。これは、染色数が3で、クリーク数が2のようなグラフになっていると。で、この未知式の構成法っていうのは、GK から GK プラス1を作る。そういうその、まあだからその、機能的な構成法になっています。で、それを紹介します。どう作るのか。こんな感じです。まず GK がすでに構成されているとします。GK の頂点集合は VK、編集合は EK とします。この例では、まあ、G3 がすでに構成されていると。だから5頂点の経路ですね。で、この頂点集合は、V1 から VN という名前がついているとします。VK の頂点、VK の頂点集合なんですけども、この頂点数が K とは限りません。で、まあ、その頂点数今わかんないんで、N にします。この例の場合は5です。で、ここから次のように GK プラス1は作ります。どうするかっていうと、まず頂点集合です。頂点集合はどのようになったかっていうと、元のグラフの頂点集合がそのまま持ってきます。そのまま持ってきます。で、それは VK ですね。で、それとこうして同じ数の頂点を持ってくるんだけども、名前は V じゃなくて U にします。だからこの U1 から U5 まであるとします。で、それだと別の頂点 S っていうのを付け加えます。だから元々のグラフの頂点数が5だったら、この構成法によって作られる頂点の数っていうのは5たす5プラス1、なんか11になります。はい。で、辺はどこに付けるか。元々のグラフのところの辺は全部持ってきます、そのまま。これがこの EK ですね。で、次のところがややこしくて、何かというと、元々の VI と VJ の間に辺があれば、元々のグラフで VI と VJ の間に辺があれば、今作ったグラフにおいては VI と UJ の間に辺を引きます。
例えば今は、この元々のグラフにおいて、V1 と V2 の間に辺があるので、こっちの方では、今作った方では、V1 と U2 の間に辺をしています。あ、それここですね。いいですか？だから気分としては、この元々のグラフのところにこういう辺がある。V2、V3 と辺があったら、この、ここではこういうそのクロスの形で辺が出てくると思ってください。いいですか？で、最後の部分。S と U っていう形の辺。これ全部引きます。というのはここです。これで構成は終わりです。で、こうすると、先ほど言っていた性質が成り立ちます。どういうことかというと、そうですね。元々のグラフに頂点数さんのクリックがなければ、このように作ったグラフにも、クリック、頂点数さんのクリックありません。で、元々のグラフの染色数が K だったら、このようにして作ったグラフの染色数は K プラス1になります。これ演習問題ですけども、ちょっと演習問題のヒントを出しておくと、例えば今これ G3 っていうのは3色で塗れるので、この3色で塗った様を今ここで書いています。で、どうするかっていうと、この色の付き方をそのまんま、この G4 の方に持ってきます。こんな感じで。U のところも分度と同じような色をつけます。で、S のところには新しい色を使います。まあ、こんな感じで、今、黄色で書いてますけど、新しい色を使います。でそうすると、もともと3色で塗っていたところが、G4 は4色で塗れるとわかります。こっからわかるのは、この G4 の染色数が4以下だとですね。4以下だとわかります。で、ポイントはですね、実際この逆向きも成り立つということを証明させていただけなくて、こちら側がちょっと難しいです。けども、できます。という形で、実際この GK プラス1の染色数が K プラス1だということは証明できます。はい。という感じで、その、クリック数は2なんだけども、染色数が2の大きくなるようなグラフが作れるということになります。ちなみにですね、今作ったこの G4 っていうのは先ほどお見せしたウレッジグラフそのものです。この S がこの真ん中にあって、この G4 の下側にあるこの経路が外側にあって、U の部分がこの内側に5頂点あると。こういう形になってるんですね。だから、そういう形で、グレッジグラフっていうのは、頂点数5の経路から、ミチェル式の構成法によって得られたグラフというふうに見えます。はい。まあ、ちなみにそのミチェル式とグレッジは、人名なので一応、顔も眺めていきましょう。はい。ミチェルスキーは、ポーランド出身の数学者。で、グレッジはドイツの数学者です。はい。では、今日のまとめを聞きます。今日はグラフの最初に関する基礎概念を理解すると話で、彩色と染色数の定義をお伝えしました。で、その染色数は使う色の数を小さくしたいと言っているんだけども、それは大きな頂点数のクリックに対して弱相対性がありますという話をしていました。で、分力彩色を使って実際にその彩色を求められますよって話があって、うまい全順序を見つけるのが重要なんだっていう話が次回に続いていきます。で、最後には、この相対性は非常に弱い評価なんだってことを示すミチェル式の構成法っていうのを紹介しました。はい。では、ちょっと今日も長くなってしまってすいませんけども、これで授業は終わりになります。ありがとうございました。